早く。ようこそいらっしゃいました、旅人さん。なんという巡り合わせでしょう。キャサリン、こんにちは。何か依頼はあるか？それにしても今日は随分とご機嫌みたいだな。はい、実は今朝早く神社へおみくじを引きに行ったんです。そしたら近々思いがけない再会を果たすかもしれないと巫女さんに言われまして。キャサリンが神社におみくじ？なんだか珍しい光景だな。いや、そこじゃなくて、お前たった一日のうちに稲妻まで行って帰ってきたってことか？ここリーユエだぞ。私もたまにはプライベートを楽しみたかったもので。それでさっき言ってた思いがけない再会ってオイラたちのことなのか？さあどうでしょう。ただこの期待感が胸にある限り誰と会っても嬉しい気持ちになれそうです。はあ、オイラたちほぼ毎日会ってるけどな。キャサリンが喜んでくれてるなら別にいっか。ああ、お前の気持ちオイラもわかるぞ。巫女さんの言ったことが当たってるといいな。だってお前の妹さんは。その落ち込んだご様子、私何か触れてはいけないことを言ってしまったのでしょうか？いや大丈夫だ、気にしないでくれ。それよりも依頼の話に戻ろうぜ。何かオイラたちにぴったりな依頼はないか？ええ、
それでしたらちょうどいい依頼があります。甲府の方からの依頼でして、双眼鏡園を調査してほしいとのことです。え、そこって封鎖されてたよな。もう解除されたのか？詳細については依頼人の月月さんに聞いてみてください。彼は今双眼鏡園の近くにいるはずです。おお、わかった。ありがとな、キャサリン。それじゃ出発するか。はい、星と深淵を目指せ。今回は本当に深淵を目指しているようですね。幸運を祈ります。貴族たちの古いしきたりなんて聞き流してちょうだい。いつか私みたいに何百条ものしきたりを暗記させられても本気にしなくていいから。よっしゃ。視界が開けたわね。ほっ、よっと。よっ。よいしょ。わめきなさい。早く。よっ。それ、早く。それ、はっ。それ。
冒険者協会の依頼で来たんだけど。ああ、こんにちは。その依頼なら俺が出したもので間違いない。ん？そちらの方はどこかで見たことがあるような。もしかして有名な冒険者さんだろうか？そうか、わかった。まずは自己紹介をさせてくれ。俺は月月。つい先日双眼巨炎の採掘許可をもらった候補だ。それからここには俺の下で働いてくれている奴らが何人かいる。え、双眼巨炎の採掘許可ってもらえるものなのか？ああ、玉境内の奴らもやっと融通が効くようになってな。仙岩群の保護下っていう条件付きで浅いところの鉱物であれば採掘の許可が降りるようになったんだ。で、その許可を最初にもらったのが俺らだ。だが最近どうも奇妙なことが起きていてな。甲府たちがみんな怯えてるんだ。奇妙なこと、何が起こったんだ？オイラたち詳しい状況をまだ何も聞かされてないんだ。まあ大したことじゃないんだが、無視もできない不気味なことでな。ある日うちの甲府が休憩していたら、意識の朦朧としたヒルチャールたちが前を通り過ぎていったそうなんだ。ただそのヒルチャールたちは彼に目もくれず、双眼巨炎の奥へと進んでいったらしい。それから何日か彼が様子を見ていると、同じようなことが時々起こっているとわかった。もしかして好奇心旺盛なヒルチャールがいてこの辺をうろうろしてただけなんじゃないか？いや、それがおかしなことに、双眼巨炎に来たヒルチャールたちは入ったらもう出てこないんだと彼が言っていた。そのヒルチャールたちを確認できるのは行きの片道だけ。中に入ったらもう出てくることがないらしい。しかもこの間から似たようなことがさらに増えていてな。あのヒルチャールたちの目的は、あの後あいつらはどうなったんだ？何か悪いことでも企んでるんじゃないかと。そういった考えが次々と甲府たちの頭をよぎり、恐怖のあまり仕事に手がつかなくなってるんだ。うん、その気持ちオイラもわかるぞ。聞いただけで鳥肌が立ってきた。ああ、未知から生まれる恐怖こそ一番恐ろしいものだ。真相を突き止めない限りどうにも安心して働けそうにない。この依頼、オイラたち本当に受けるのか？その、甲府さん、もう少し考えさせてくれないか？おい、オイラの意見もちゃんと聞いてくれよ。そっか、よし、わかったぞ。オイラも頑張る。もしかしたらお前の家族の手がかりが見つかるかもしれないしな。それにここで引いたらこの先ずっと気になってモヤモヤするだろうし。二人とも、この依頼を受けてくれないか？せっかく手に入れた採掘許可だ。俺も無駄にはしたくない。おう、オイラたちに任せろ。何が起こってるのか気にもなるからな。そうか、助かるよ。今あのヒルチャールたちが向かった先を教える。
遊びに行こうか。了解。
創生の術。チョック、呪言、律令。くらえ。ベニー冒険団出発。めきなさい。それ。目には目を。呪言、チョック、呪言。結霜せよ。よっ。
しゃ。よっ。律令直疑似よ結相せよ。それせ姿を残さんよ。さけ疑似よか喚きなさい。罪人にも幸運な時ってあるのね。わめきなさい。へい。やっ。粉々よ。はっ。わめきなさい。へい。よっ。それ。よっ。はっ。へい。実験の相手を間違えた。それ。
大体役に立ちそうね。律令呪言律地。創生くらえ。呪言ベニー冒険団出発。これほど強い力を。私とセピロス剣術について学びたい？一人前になった君に復讐するのも悪くないわね。よっと。相手の間違い。
罪人にも幸運な時ってあるのね。疑似妖怪。創生の術。視界が開けたわね。わめきなさい。へい、それ、それ、へい。よっ。視界が開けたわね。
来なさい。それ目には目を。はっ、よっ。チョック、結霜せよ。へい、はっ、ジャッジメント。へい、はっ、よっ、早く。それ、はっ。相手を間違えたら粉々よ。それ、はい、やっぱ結霜せよ。はっ、それ砕け散れ。引くぞ。よっ、はっ、早く粉々よ。やっ、
えい、よいしょ。発見ね。わめきなさい。よっ。へい、ジャッジメント。それ。よっ。へい。よっ。わめきなさい。早く。よっ。砕け散れ。それ。へい。律流ショック律流。間違えたら。結霜せよ。それ。やっ。それ。ジャッジメント。チョック。律流チョック。えい。やるね。わめきなさい。へい。みんなは俺が守れ。
砕け散れよっよっそれ窒息しろそれジュゴン燃えろよーいチョック振動の権限みんながそばにいてくれるわそれよっ粉々よチョックらえくどけつれチョックらえ憲兵恩を断つ結束せよジャッジメントそれ一人この土をくらえわめきなさいそれよ油断した目には目を油断した律流呪言この土をくらえ！はい！油断した。この土をくらえ！やめろ！結束せよ！はい！粉々よ！それ！早く！砕け散れ！相手を間違えたな。みんなは俺が守れ！やっ、結束せよ！はい！わめきなさい！それ！はっ！やっ！はい！引くぞ！チョック、律流、呪言。兵糧のように生まれ！結束せよ！それ！よっ、はい、やっ、ジャッジメント。それ。わめきなさい、はい。結束せよ、はっ。そこ、砕け散れ。それ、やっ。わめきなさい。よっよっ、それ。早く。さ。この土をくらえ。律流呪言。くらえ。全力攻撃だ。有限なる雷霆。律流チョック。粉々よ。憲兵、恩を断つ。結束せよ。油断した。目には目を。
よっ、それ油断した、それよっ、油断したよ、you
わめきなさい。はい。そこ結束せよ。はい。よっ。即戦即決。いわ、見てよ。それ。燃えろ。このままではいかんね。チョック十分。わめきなさい。走行のオン。粉々よ。ジャッジメント。新たな発見ね。罪人にも幸運な時ってあるのね。
それでは踏んでいないな。よし、出発だ。せい、冒険だ、冒険。周りを探索してみないか。もしかしたらお宝が隠れてるかもしれないぞ。燃えろ。
よっしゃ、よっ、よっと。わめきなさい。よっしゃ、律令チョック呪言。みんなは俺が守れ。なかなか。はい。わめきなさい。やっ。目には目を。決
メントよっ、それな発見ね。わめきなさい。そうせよ。よっ。粉々よ。はっ。それ。はっ。それ。律流呪言律。よっ。
き。何か面白いものはあったか？